楽しみたいと思います。あったかい寒くなると焚き火のありがたみが増しますよね。あったかい。幸せ寒い寒いのでテント内に戻ってきました。まだ5時半ですが、ホットカーペットも入れて徐々に温まっていこうと思います。あれ箸鍋しゃぶの続きでもやろうかな。鍋しゃぶ第2弾いきます。よいしょ。うまい。
固まる。またちょっと眠くなってきたので、もう一回寝ようかなと思います。次に起きたら何時だろう、わからんけど。じゃあもう一回寝ます。おやすみなさい。寒いのでガスストーブつけました。あったかい。月を見ながら前に息子に貸してサビサビになったナイフを削りながらっていうか飲んでます。